宇宙旅行したい？僕の夢は、いつか親分みたいに飛行機に乗って、あの大空を飛ぶことなんだ。宇宙旅行は夢のまた夢だけど、いつか無重力を体験してみたいぜ。精進せよ。はい。本日12月2日は日本人旅行100円だぜ。高港と大西の高西じゃ。トルコだ。どうも、弟子のサオコです。ヨロズヤです。高西屋です。第57回目です。頑張ってな。師匠みたいに早く高く空を飛ぶにはどうしたらいいんですか？まずは立派なヒゲを生やすことだ。ヒゲ、確かに親分には立派なヒゲが生えてるけど、僕っちには全然生えてないよ。これが大人の男か。すげえや。大人の男になると胸板も熱くなるからな。すげえや、かっけえ親分。へということで、高西屋の挑戦マンスです。2週目です。どうですか？こんな感じになった今日の私たち、すごくチークを入れております。ものすごくチークが入っております。豚の鼻がめちゃくちゃずれてるのよ。ちょっと横向いてよ。すごいんだから、この突具合すごくない？もう鼻で口も隠れそうだもんね。かたや私ちょっと古文感を出して、なんかあのさ、まるちゃんのさ、あのブー太郎だっけ、なんかあのコロコロコロってなってるやつをちょっとイメージして、わかるかなね。ちょっともうちょっとアップになる。なんかこのアイシャドウもちょっといつもピンクとか入れないんですけど、ちょっと豚さんに合わせてピンクにしてみたブー。かわいいよ。そっくり。兄弟だブー。そっくり。弟のために立派な飛行士になってお金を稼ぐんだブー。あー、二人を守りたい。ありがとう。親分やっぱ強そう。かっけーっす。かっけーっす親分。ってことで今週はこれで最後まできっとお送りすると思います。あ、親分の素顔がいいっすか？親分ちょっと威厳が薄れましたが。確かに、うん、でもあった方がいいな。あった方がいいよ。あった方がすっごい親分感かっこいいもん。おお、ちょっと鼻が傾いております。まさかご愛嬌ということでね。はい、今日はですね、日本人宇宙飛行記念日らしいです。イエーイ。1990年の今日ですね、12月2日、うん、TBS の TBS とか言っていいの？わかんない、どこまでが競合なのかわかんないですけど、 TBS の秋山豊弘記者を乗せたソ連のソユーズ11号、ソユーズ11号が打ち上げられ、日本人初の宇宙飛行に成功した。すごい。え、記者の方が初めて飛んだ方なの？宇宙飛行士の方とかじゃないんだ。その時はまだ日本人宇宙飛行士の方は一人目。すごいね。すごい。無理だもん、無重力とか。いや、まあ確かに普通の人はね、無重力感じちゃうとさ、地上に戻ってきた時にさ、体が重すぎて歩けないんだって。え、でも宇宙飛行士の方もしばらくちょっと安静にしてない？なんか帰ってきたら。してるしてるね。やば、それぐらい負担がかかるんだよ。でもいつか行けるかもね。一人で行ってください。え、師匠一人で行ってください。おめえそんなんだからいつまでもアニマなんだ。でも僕三半規管弱いんでちょっと無理っす。一回吐いたぐらい我慢せよ。いや、だってさ、無重力でしないのよ。しないの？しない。宇宙に行ったらみんなもう、でも心も無重力になるから。もうマジで出ないよ多分。でもさ、なんか旅行、宇宙旅行とかよく聞くけどさ、うん、そんなさ気軽に行けるものじゃないでしょ。いや、それがよ、はい、もう
いくらかかるのかまず、はい、っていう話、宇宙旅行するためには、ね、宇宙旅行するためには、はい、気軽に行けるのかどうなのかってお金じゃんやっぱ、はいはいはい、まずね内容にもよるけども、はい、旅行プランとして、はい、まあ、20万ドルから5500万ドル、うん、これが仮に1ドル100円計算だと2000万円から55億円なのよ。一番安くて2000万円ですか。でも2000万ならさ、なんか手届きそうな気しちゃわない？そうっすか、わかんないけどさ。これ一人当たりですか。そりゃそうよ。二人で行くとなると4000万かかるってことですか。そりゃそうよ。でしかもですね、うん、これなんか2000万ならってな、まあ、ちょっとすごいあの富豪、そこら辺の富豪だったらいけそうじゃんって思うんだけど、うん、一番安いその2000万のプランだとですね、うん、無重力体感時間がなんと3分。だからダンダダーンって行って、うん、3分無重力体験して帰ってこなきゃいけないわけでしょ。 I wanna close my eyes 3分帰ってきてで片手にカップラーメン、出来上がったカップラーメン持ってでそれぐらいの時間しか入れないわけだから。なるほどね、うん、で一番高い55億円になると、うん、まあ、あのファルコンロケットによる、まあ、ファルコンロケットってまずなんだっていう分かんないですけど、うん、国際宇宙ステーション滞在旅行、滞在することができます。どれぐらい滞在できんだろう。確かにね、1日とか。1日滞在するのに55億かかるの。すごいね。多分一生働いても申し訳ないけど55億は稼げないわ。まあ、だから55億さ稼げるくらいの人がもう全部やることなくなっちゃって地球で、うん、あーそろそろ宇宙行こっかなって言って行くのが、うん、これよ。かっけー。55億 OKOK 石油王だって。絶対石油王でもどうなの。え、石油王行けるでしょ。いけるの。多分何系とか持ってんじゃないの。え、K はないの。石油王万長とか。え、あれはなんか世界の長者番付ランキングってあるじゃないですか、うん、あれって石油王も入ってるの。下の方。じゃ、やっぱマイクロソフトの人とかが。ジョブズ。ジョブズ入ってるの。あ、そう、アップルか。そうそう、間違った。え、誰だっけ。ビル・ゲイツとか。あ、ビル・ゲイツがもうお遊びで行くレベルってこと。うん、誰1位。アマゾンの人。あ、さすがのジェフ・ベソスさん。でもそう、下が、じゃあ上がったんだ、ジェフ・ベソスさん。そうだね、ランキングで上がって1位になってんだ。あ、入れ替わり立ち替わりなんだね。54歳だってよ。54歳で世界で1位のお金持ちだよ。でも待って、資産1120億ドル。あ、待って、ドルか、うん、ドル計算だ。ドル計算ってことは日本円にしたらとんでもない11兆。死ぬまでに絶対使い切らないけど。いや、でもあれじゃない、もういろいろ払うとこがあんのよ、きっと1位ぐらいになると。え、そうなのかな。でもまあ貯めてると思うけどね。ね、なんかさ、もうあのレベルまでさお金を手にした方ってさ、なんか目標とかあんの。でももうお金じゃないんじゃない、その目標が。ああ、もうだから宇宙の星買うとか、うん、とか、なんか新しい何かを開発するとかにお金使うんじゃない、わかんないけど。え、ちなみにジェフ・ベゾスさんって結婚してる。やめなよ。この前離婚した。いけるよ。今だ今だ、いける。ジェフ・ベゾスさんと。ジェフ、いきなジェフ勝手に。ベゾス、へい、離婚してる。あ、して何年に離婚しました。あ、ベゾスさんの私生活載ってるじゃん。あ、マイクが。なんやてなんやて。2019年1月19日。え、最近じゃん。ベソスを25年間連れ添った妻であるマッケンジーと。小説家だったんだ、マッケンジーさん。あ、そうなんだ。うちらも、うちらも小説書くか。この二人の物語絶対熱いでしょ。熱い、絶対熱いよ。ねえ、うん、わ、いいじゃん。俺たちならやれる。それで、ま、ね、こう
ベゾちゃんにベゾスベゾちゃんにこう見染められて、うちらも行くぞ、億万長者の嫁に突撃ます。ついに突撃ます。突撃ます。嬉しい、夢あるな。宇宙旅行より夢あるわ。確かにな、宇宙旅行だって一瞬で、ね、終わっちゃうけど、うん、ベゾスさんと一緒になったらもう一緒、多分もう仕事辞めちゃうんじゃない2人とも。いやいや仕事は辞めないんじゃない。あ、逆にね、もっとあれだよ、もう毎回収録のたびにアメリカからこう飛行機で来る。やば、いや飛行機じゃないって絶対、もうジェット機だって。プライベートジェット、プライベートジェットよ、使わせてもろて。そんな将来プライベートジェットを使ううちらの番組のツイッターのフォロワー数による追加予算金額はこちら。ちょっと今回ドルで出してもらおうよ。ドル計算でね、ドル計算でね、こうなっております。はい、そしてですね、それ追加された今の持ち金ですね、うん、持ち金こちらです。あ、すごい控えめ、控えめに控えめにさせてもらってます。だってこれを、うん、あ、でも逆になんかお金ないんですってアピールしとけば、うん、ベソスさんが、うん、あ、じゃあ来るかいって手を差し伸べてくれるかもしれないから。ベソスさんの周りに多分こんな破天荒な女たちいないと思うから。いないと思うわ。いや本当に、うん、どこでどうなるか分かんないからね。あと一夫多妻のあの体になってるけどね、二人で立つのことなんて。おかえりベソスって二人、この二人が来るんでしょ。やばこんはベソスさんも逃げるわ。え、そしてですね、うん、ベソスさんじゃない方から何かお届け物があるみたいで、これは、はてこれは、はてこれは、コアちゃんから。え、めちゃくちゃ可愛い、なんかドラえもんとかアンパンマンとか書いてある。そしてこちらが、ちょっと目に線入れとこうか。北斗の、あ、北斗の平八さんからすごい。え、ねえ待って待って、私初めて見たんだけど、酔いと負けって。美味しそう。これさ、だって美輪さんのあのさ歌のタイトルだよね、酔いと負けってね。そうだそうだ、あるんだ、お菓子。すごい嬉しい、ありがとうございます。ありがとうございます。麺、うちらに今ぴったりの。本当だ本当だ、豚麺が、しかも2つも。これ食べるしかないよ。ここお湯ないのかな、お湯出る、ここの家出るって。食べよう、この豚のまま豚麺を。こんな会は今日しかないからね、きっと。本当にすごいぴったりだった。ありがとうございます。ありがとう、なんかいっぱいいっぱい入れてもらって。いただきました、ありがとうございます。皆さん無理しないでね、本当に無理しないで。めっちゃ楽しそうなの、全部食べちゃうけど。うわぁ、ありがとうね。ちょっと最高だ、最高だぜ。ありがとうだぜ。ありがとう、ブー。ということで、豚が豚麺を食べながらこの後はお送りするよ。高西屋、よろしくお願いします。高港大西の高西屋、やらずかわらパンブー。あ、我らの食料である豚麺、自分たちで自分たちを食べます。うまいんだよな、これ。多分あれだろうな、隣に住んでるやつの出汁なんだろうな。あいついいやつだったよな。な、でもうまいから、あいつうまいんだよ。ちょっと失礼して。豚麺っていくらぐらいだっけ今。30円ぐらい。え、そんな高いっけ。昔から60円。そんなん、これ買ったら100円のうちの半分以上いっちゃうんだ。でもなんか食べてると大人な感じしたよね、駄菓子屋さんのところで。確かに。うわ、美味しいんだよな。いただきます。夕飯の前に食べるのが罪なのよ。熱いめっちゃ美味しい、めっちゃ美味しいね。あれ親方。やばい、隣に豚いる。親方、親方は隣に豚いる。親方ここから出してくるぜ。大変だ、大西が豚になっちゃったよ。どうしよう、
バイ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 。ねえ、今気づいちゃったんだけどさ、豚のひづめってこうじゃん、泣くのさブーブー言ってんじゃん、あれずっとブイブイって言ってんのかな、どういうこと？ブイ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 。パチモンがブイって泣くのやめてもらっていいですか？すいません。泣くなら鼻つけてからにしてもらっていいですか？すいません。あと多分鼻がマイクに当たりそうで怖いです。あ、ついに親方が帰ってくる。親方が帰って来ない。あ、帰ってきた。ただいま。待って、そんなチョンってつけられるヒゲなの？あと待って、今鼻すっごい痒くてさ、描きたいのにさ全然描けないんだけど。鼻の描き方やめな。描けないよ、鼻が描けないよ。ちゃんとこれ穴開いてんの、クオリティ高いよね。確かにね、全然鼻に届いてる。やめな、指突っ込むな。全然鼻に届かない。豚の風髪にも置けないね、あんた。川豚だ、川豚。豚のまま愛嬌すなよ。いいね、いいわ。親方オフバージョンなんだろうな、きっと、うん、あ、そう、よろず河原版のコーナーらしいです、ここ。しらす星さん、ありがとうございます。ありがとうございます。高橋さん、お兄さん、こんにちは。こんにちは。先日会社で LINE や電話の履歴をすぐ消すって言ったら不思議がられました、うん、個人的には深い意味はないのですが、終わったら履歴などを残さないと、あ、履歴などを消さないとモヤモヤします。お二人は履歴って残しますか？履歴残す。残す。なんで消しちゃうんだろう。なんかあった時にさ、絶対残ってた方がいいと思う？思う。ねえ、え、何、どうした？急に違う方向のおしゃれ。あ、でもなんかリボンつけてるみたいで可愛いかも。可愛い。可愛い。あ、いいじゃん。あとそのチーク似合ってる。ありがとう。めちゃくちゃいい感じ。それでいいな、じゃあ。ガッタ。そうするね。なんか私だけ可愛くないじゃん。可愛いよ。可愛い？みんなもっと言って。可愛い。高見らしく。適当だな。すごいさ、似合うのよあなた。外しても別に可愛くないもんね。ツタンカーメン。ツタンカーメン。ツタンカーメンなのこれ。ツタンカーメンだ。最近さ、発見されたよね、また。ミイラ。何が？ミイラ。ミイラ？そうだよ。すげえ。あんたそのうちの一人かもしれない。私ミイラだったの？あんたミイラかもしれない。やばい。めちゃくちゃ金額高いじゃん、私。そうだよ。うん。博物館に飾られるのね。博物館入りよ。で、どうなの？履歴、あ、残します。残しますね、全然。だって、困るもん、なんか。なんか行き違いがあった時にさ、うん、いや、電話しましたよ、みたいな。いや、電話してないですよ、みたいななった時に、うんうん、証拠としてね、うん、あった方が絶対いいからね。うん、あとなんか言ってる言ってない問題みたいなさ、やっぱあるからさ、うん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 、残しといた方がほら言ってますよってできるしね。留守電ね。そうそうそう。私でもこの仕事始めてから留守電機能つけたかも、うん、私も事務所に留守電機能つけてくださいって言われてつけた、うん、そうそうそう、うんうん、それまでつけたことなかった。なかった。取れなかったら取れない。まあ働いてないかったってのも大きいけど、うんうん、留守電機能って今やないと無理ですね。うん、やっていけないです。食べることに必死すぎ。いやいや、本当に留守電機能はないと困るね。うん。でも一時期さ、オーディションとかのさ、うん、結果とかも、うん、なんかその留守電に入ってるわけですよ、うんうん、でいっぱい落ちたりするじゃん、うん、まあ落ちるんですよ、うん、オーディションって。それ落ちますよ。そうで、その落ちた連絡をなんかいっぱいもらうじゃん、うん、それに病みすぎて一時期留守電聞けなかった。かわいそうに。来てるけど、うん、なんかうわ、どうせ留守電聞いたら落ちてるんでしょと思って聞けなかった、うん、聞かなかったら落ちてないもんね。そう、自分の中でも、ね、そうなの。いつの間にかあれ、うん、受けたアニメ始まってんな、だけど聞いたら、あ、落ちたんだってなっちゃうからね。そうなの、うん、だから知らない方が幸せなこともあるからね。そうなんですよ。ということで、でも仕事してるんだったら残しとき。せやで。ということで、以上よろず河原版でした。うむ。高見なと大西の高西屋。みんなの相談乗っちゃうよ。よろず相談。い
今日は親方が乗ってくれるらしいです。はい、視聴者さんからのお悩みを解決して、はい、我々豚西屋の評判を高めていくコーナーです。ブイ、それでは相談メールご紹介します、はい、ペンネームこぶとり兄さんからいただきました。こぶとり兄さん、ブーブー、どうも、どうしてもお二人に相談させていただきたいことがあります。なんだ。僕は今の会社に勤めて10年近くとなり、ある程度頼りになる先輩のような立ち位置になってきました、うん、ところが数ヶ月ほど前、僕の勤めている会社に高校時代の元カノが就職してきたので、うわ、仕事上直接的な関わりはないのですが、そんな彼女がつい先日、僕の一番仲のいい後輩と付き合うことになりました。彼女はもちろん僕としても今更未練などはないのですが、僕としては初めて付き合った相手であり、当時の僕のクソヘタレエピソードを多数知っている人物がよりにもよって後輩と付き合うとは思っておらず動揺しております、うん、今後二人とどう接していけばよいかアドバイスいただけると幸いです。そりゃもう、どってか後輩知ってんのかな、元カノだってこと。言わなくない？それも含めてどうすればいいのか。でも彼女が言ってる可能性もあるよね。いや、言わないんじゃない？え？元彼な、なんかそう、知り合いなんだとは言ってるかもしれないけど、うん、元彼なんだは言わないんじゃない？いやでもほら、そういうの言うのもんなの？なんかさ、巡り巡ってさ、うん、なんか、え、元彼だったんすかって知るよりは、なんか、先に言っといた方がいいと思ってさみたいな、もう今は未練ないけど昔のことだけど実はまああの人と付き合ってた時期もあったんだけど気にしないでねみたいな、そういうもんなの。知らないよ。知らないのよ。豚は経験値がないどうしよう、どうしたらいいんだろうね。そんな地獄のようなことあるの。でもさ、うん、もうどうするも何もさ、うん、もうそこ付き合っちゃった二人はさ、二人の時間の方が多いんだからさ、そこで過去のことを言うも言わないもさ、もうどうすることもできなくない？本人は。できない。だから気にしないで過ごしておくしかないんじゃない？それかちょいちょい小出しに、うん、なんか昔は俺なんか全然ダメだったんだけどさみたいな、こういう経験を経てこんなに大きくなりましたみたいな言ったら、あでそのヘタレエピソード聞いた時も、あそういえば昔はダメだったって言ってたけど今はあんな頼りになる先輩だもんなってなるかも。すげーやーって。すげーっすよ先輩なるかな。先にだからエピソードをこう自分から言っといて、うんうん、でもそれはそうかもね。なんか他人から自分のヘタレエピソード言われるの嫌だもんね。嫌だ。でもさ、彼女さんさ、元カノさんもさ、うん、言わないんじゃない普通に。そんなことないの？みんな言うの？いや、わかんない。どんな元カノさんかわかんない。じゃあ別に悪く言うつもりはないけど、うんうん、おしゃべりの人だっているからさ。あそっか。なんかあの人ああいう感じだったんだよ、クスクスぐらいの世間話的な感じで、うん、あるかもよ。そうなんだ、うん、やだ。じゃあとりあえず、うん、家に帰って、うん、昔のその彼女が知ってそうな自分のヘタレエピソードを箇条書きにする、うん、で毎日一個ずつその後輩に昔話として話していく。なんか徐々に信用を失いそうだけど、ね、じゃあ週1ぐらいにしとく。週1ぐらいでさ、飲みの場とかでね。ああそうだね、うんうんうん、あいいじゃん。っていうかなんかその後輩とめっちゃ仲良くなっといたら別にヘタレエピソード聞いてもなんかいや仲いい先輩だしなんか軽蔑したりとかしない。でも一番仲のいい後輩なのよ。あもうすでに、うん、じゃあ大丈夫じゃない。大丈夫だよ。お前たちの絆はそんなもんか。そうだ絶対いけるって。どんだけヘタレな先輩だって先輩のこと大好きっすってなってるもん、うん、そうだそうだ。このようにうわここの関係を見習ってほしいね。先輩がどんなにダサくてもついてくっすついてこいよ。はい、男の背中見せたれ見せたれ。ということで今日のこの参考な2回目だぶ機嫌がなくなったからヒゲ取れたそうだぞ、よろず相談でした。一人でやってるぶ。高見のと大西の高西屋、続いてはこちら、失敗から学ぶ経営学、いつものやつです。読みたいと思います。イエイイエイ。
ハウディさん、ありがとうございます。ハウディ。私が小学6年生の時の給食の時間に事件は起きました。事件。その事件の前日に、秘密にするからという約束で下校中に親友と好きな子を教え合ったのですが、それが翌日の給食の時間に親友に暴露されてしまった。僕の好きな子も同じクラスだったので顔から火が出たことをよく覚えています。マジそれは大事件。この事件を教訓に、人に秘密や隠し事を話すことは何の得にもならないと小6の時学びました、うん、これはある意味先ほどのメールと通ずるものがあるのではないでしょうか。そうだな。自分で昔の恥ずかしいことをパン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 言って、もしかしたら言わなかったら彼女も何にも言わないで何にも知らずに終わっていたかもしれないのに、うん、焦って自分から自分の恥ずかしいところを暴露するのは一回とどまった方がいいのではないか。そんな気がするぞ。秘密は言うもんじゃない。でも確かにハウディさんの気持ちもわからなくもない。昔さ、うん、なんかその情報をさ得ることを生業としてるさ情報級生がいた。情報焼いた情報焼いたのよ学校に。そうなの。怖っ。でもすごかったよ。全部の情報知ってたし、うん、情報取引してたもん、だからそういう人に情報を話すのは絶対に得にならないからやめた方がいいよ。そうだね、うん、それ何、いつぐらいの時期のこと。中学校。うわ、なんか情報握ってんだよねってすごいいろんな人に言ってた。怖いね。私いろんな情報握ってんだよねって。まあ主に多分好きな人関連とかそっち恋愛方面でしょうね。でなんかある日なんかそう友達が、うん、なんかごめんみたいな情報売っちゃったって言われて、友達どういうこと、友達の好きな人バラされててめちゃくちゃ怖いんだけどって思って近くで見てて思いました。恐ろしいね。恐ろしいよ。秘密喋っちゃダメ絶対ということで、失敗から学ぶ経営学でした。高見と大西の高見視野。お送りしてきました高港大西の高西屋、いかがでしたでしょうか。番組では各コーナーへのメールをお待ちしております。メールアドレスは高西アットマークセカンドショットドット JP。 各コーナーは番組ホームページにも掲載していますので、ぜひ確認してみてください。ブこの番組の経営母体セカンドショットではチャンネル会員を募集中。会員になるとこの後23時からアップする番組のアフタートークや完全版アーカイブ見れちゃいます。すごい。コスパが良いと噂のセカンドショートチャンネルよろしくお願いブー。番組にプラスされる予算獲得に向けて番組ツイッターへのフォローよろしくお願いブー。セカンドショット通販では高西屋グッズであるイメージアクリルキーホルダーと高西屋栄養ステッカーが発売中。ステッカーは購入1枚ごとに番組予算がプラス50円となっております。さらにセカンドショットカタログ2020ガールズメンバー、こちらですね。それだ、販売中。100ページ超えの大ボリューム、数量限定でクリアファイルもついてきます。番組支援の意味も含めてよろしくお願いします。ブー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 。第57回豚でお送りしました。ブーブーブー。絵面的に絶対面白いんだよね。私面白くないな。なんかずるくない？めっちゃ面白いもん。そのボブのなんか揺れ具合もめっちゃいい。それいいよ。いい？うん。ブブブブブブブ。あ、めっちゃ面白い。いい。イエーイ。ダメだな。全然面白くない。はい、ということで踊って紛らわしてないで入れて100円。あの2回噛んだんですけど、あと今回最速噛みをしたんですけれども、あの私もなんかちょっと読み間違えたということで1回ずつこう総裁になって100円入れていただくという。兄貴でもお金持ってるんで100円なんてね、もう全然はした金だと思いますけど。豚子いっぱい食べて大きくなれよ。あ、おいしい。あ、おいしいって言ってます。ブー、このまま押し切ろうとしてるな。それでは今回の高西はここまで。ブ何のってブ。何のせめて自分の名前は何のってブ。
高橋みなみと大西沙織でした。バイバーイ。ブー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 。